どうも、ベトナム在住のウキツです。久々に髪の毛切りました。そんで、この革命株のね、エンジンばらしたんでね、問題点を見ていきたいと思います。このエンジンはね、異音が出て、その時にね、音の確認はして、ただその後半年ほどね、放置してしまったんで再始動しないでね、ばらしてるんで、どんな音だったのか皆さんにちょっとお伝えはできてないんですが、案外ガラガラ言ったはずなんですよね。なんでもうベアリングがね、完全にダメになってると思ってたら、思ったほどね、悪くないんですよ。まあでも、手で触るとね、こっち側がちょっとゴロゴロするかなという気はしてます。ちょっと一回オイルを流してね、確認してみるかな。これでちょっとわかるかい？あ、こっちいい方だけど、あ、変な音はするんだな、少し。で、ダメな方。シャーシャーって音はするけど、まあそんなにひどくもないとは思うんだよな。まあもちろん音が出てるってことはね、ダメっちゃダメなんだろうけど、ここの動きも悪くないし、なんかゴミでも噛んでそれで一時的に音が出たとか。まあまあでもね、どっちにしてもバラしたんで、このクランクに関してはもう内燃機屋でね、ベアリングを入れ替えてもらいます。もう一回確認しとこうかな。あ、でもやっぱなんかゴロゴロすんのかな。こんなもんなのか。まあまあいいや。とりあえずなんだ、まずピストンは外そう。ピストンに関してはね、そんなに悪くないと思うんですよ。そもそもこれはね、私が入手した後もピストン交換しないで、少し筋があるのをね、分かってたまんま掃除して組み直してるんで、で、ここのピンもね、そんなに擦り傷がひどいわけじゃありません。だからオイルが切れたとかね、油膜が切れたってのはないと思うんですよ。ただまあこれね、もう友達に譲ったんで、今回ピストンは新しいのにね、変えて、問題ないようにしたいと思います。クランクはこんな、クランクはこんなところだよね。次はね、シリンダーヘッド見ていきます。これが排気側。一応部品は分けてね、入れておきます。排気だよね。合ってるね。ここもそんなに傷はないんでね、油膜切れはしてないと思うんだな。がこれエンジンばらす必要なかったぞ。まあ、いや、ロックナットが取れてんですよ。ここの。だからカタカタ言ったのか。最初に見りゃよかったな。いや、これタペットをね、最初に見るのが基本だったね。そういうことかい。まあまあバラしたし、ちょっと問題らしきね、ものも見えてるんで、
ナットが、出てきた出てきた。ね、こっちがアウト側。本来ね、こうなってなきゃいけないのに、インはどこですよ。これか。こいつがね、緩んで取れてたんですよ。で、これがね、本当はこう、出てなきゃいけないのに、もう上まで上がっちゃったんでね。これでガタガタ言ってたのか。いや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 。大きな問題じゃなくってよかったけどね。どうすんのよ。まあまあ。バラしたから一応全部見ていくか。いやいや、こいつがね、問題だっただけですね。もう。これが緩んだってことは、私の整備ミスだよね。こっちがいいん。いやいや。ここの面も見とこう。ここの削れもね、大丈夫だな。こっちもね、OK です。さあ、どうするよ。クランクな。よいしょ。クランク問題かなって思ったんだけど、オイル取ったらシャーシャー言うのも当たり前だしな。なんせここも全然ガタないんでね。いや困ったっていうか大きな故障じゃなかったんでね、問題じゃないんだけど、これでこっちだけはちょっと良くないのかな。まあベアリングはやっぱり変えとくか。次はね、クランクケースの方ですけど、ここもね、別にベアリングの周りは悪くないんだよね。反対側は、ちょっと、ミッション外そう。水を取って、これがばらけるとやばいんでね、一式で取りたいんだな。さて次はこっち側。こっちも別にベアリング問題ないんだよね。中は汚れてるけどね、大したことはない。ってことは、まあ結局ね、ロッカーアームのボルトというのかな、あれが緩んでただけなんだな、イオンはね。そっか、こいつどう外すんだっけ。こいつを入れて閉める。開けるだから逆か。ね、いろんなところ潤滑も問題なさそうなんで、これは掃除だけして戻すか。中きれいにはしたいんだけどな。どうするかい。まあこれは半分。あたた。
オイルポンプは取っておいた方がいいよね。オイルポンプの中はもう見なくっても潤滑が悪くないんでね。いけるやろ。まあこいつは外して、いやいや、結局ね、音が出ての分解だったんですけど、問題はなさそうで、さっきこれね、ピストンは変えちゃいますって言ったんだけども、この国でね、ピストン変えると、まあこれもディンプル確保してあるんですけども、いろいろすり合わせだったり加工大変なんでね、こいつも問題出てないんで、このまんまね、掃除だけして戻しちゃおうと思ってます。クランクに関してはちょっと内燃機屋でどうなのか聞いてこようかな。オイルさしてね、しばらくするとなんかもう問題なさそうなんですよ。まあまあ、とりあえずどうしよっかな。こっちのね、クランクの方は内燃機屋さんにちょっとね、確認しに行ってくるんですが、こっち側ですよ。インはどっち？これか。イン側のね、ロックナットっていうのかな。止めるやつが外れてたんですけど、別にね、中で暴れた跡とかもないし、傷も大丈夫っぽいんですよね。で、ここのベアリングも、問題ないですね。一応外すか。今外して、そうですね、変なゴリゴリもないんで、こいつも OK です。まあまあ、ちょっと前にね、出た音と中の状態がリンクしないというか、ね、仲悪くなってないんで、何なんだろうって思ってたんですけど、結局ね、ナットがちゃんと閉まってなくて緩んだだけで、まあ私の不注意だったんだと思うんですけど、まあそんでもね、大きな問題じゃなくてよかったです。なんで今日はここまでにして、ちょっとクランクの方ね、確認してきます。それでは今日はここまでです。それではまた。